はいよ。しおんくんのいない朝が始まりました。じゃんくんおいで。じゃんくんおいで。はい、あずちゃんも遊びますか？どうですか？昨日の夜は一人でケージで寝てましたけど、どうですか？しおんくんいない状態は大丈夫ですか？ジャン君、うちはですね、去年の9月から、いろんな子が来ては去り、来ては去りってなってます。ちょっと状況がわからなかったと思いますが、だいぶ慣れてきたね。自分がどっかにいなくなるってことはないんですよ。それはよく覚えておいてください。でもここに来るチビちゃんたちは、もっといいうちに、あれ もっといいうちってうちはってなるけどね。あなたとポンちゃんにはこのうちが一番いいと信じてます。また今いるアンズちゃんも、ほどなくしてまたどこかのお家にもらわれていきますが、残った、3人で仲良くしてください。いいですね。さて、それじゃあ、じゃあ外に出ましょうか。なんですちゃん、寂しくはないですか？ちょっといつもより多めに遊ぼうね。はい、はいはいで、はいはいで。遊びに出してますよ。
しかったかね。ぐるぐるってやってきました。うん、大丈夫。ケージに一人は寂しいかもしれないね。出てきた途端にそろそろそろなって、ねえ、実は寂しかったな。はい、うん、そうだね。よしよし、聞こえちゃった。二人は寄り添って出てるから大丈夫だと思ったけど、なんかちょっと静かになったね。そうだね、うん、なんかそれこのしょぼこ静かだね。アンドちゃんもブラッシュする？うん、大きいかな。動きすぎ。ムズムズするのかな。よし、あっちゃんはもっと3倍ぐらい可愛がりましょう。ねえ。しおんくん卒業はそれはそれとして、今日ちょうどジャン君の8歳のお誕生日です。これからですね、特に何も用意がないのでちょっと準備していこうかなと思っています。おめでとう。ジャン君、はい、うん、はい、うん、ジャン君に誕生日おめでとうを言っていました。今そうなの。おめでとうジャン君、8歳だね。うん、ジャン君8歳になったの、おめでとういつまでも可愛いね、ジャン君はね。8歳になったってめっちゃ可愛いよね、ジャン君。ずっと長生き、元気で長生きしようね、ジャン君。うん、そうなの。じゃんくん。うん。
ちゃんくんです。今日はちょっとイレギュラーな感じですね。あんずちゃんがケージの外に出たのは朝の8時過ぎぐらいかな。朝起きて、割と早い時間に出して、それからずっと外にいましたね。いっぱい遊んで、ダンボールの箱の中で寝たりいろいろしていて、ふっと気づいたら夜の今は10時くらい、自分で11時になるのか、ケージの中に自分で入ってベッドの中で寝てました。さあ、これは外にずっといる間は最近ご飯だよって言っても戻らないので、どうするかなと思ってたんですが、あんずちゃんはここがいいんだね、自分で戻ってこれるね、ということで入り口を閉めて、今これから夜のご飯を用意します。よかったね、あんずちゃん。ケージの中は外と一緒なのね。はい、こっちはポンちゃんです。ポンちゃんはなんといっても自由に気ままに生活をするうちのにゃんこなので、そうなんです、あなたはどこでも自由に、そして甘えていいんですよ。はい、ありますか。そしてポンちゃんのなーで目が覚めたジャン君です。はい、ジャン君、うい、なんか飛んできたね。今日は昼間生放送、生配信ですねをした時に、ジャン君の8歳の誕生日おめでとうというのをやりました。で、うちの方のお祝いは特に用意がなくてですね、こんなことはどうでしょうか。明日ちゃんと買ってくるね。はい、8歳じゃんおめでとうの絵を描いて飾っておきますね。はい、あなたは大人ですよ。まあこのところね、お子たちがわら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 ドタバタドタバタしてる中、よく我慢して、大人の風体になりました。風体立派です。そしてみんなの人気者にもなっていました。はい、立派な8歳です。
い晩ご飯です。これで終わり。うん、いつもはこっちに来てたもんね。しおんくんは向こうでちゃんとご飯食べたかな。しおんくん、ちゃんと食べなさいよ。あんずちゃんはしっかり食べてるよ。